ので十分ご注意ください。ただいまからすべての電子機器をご利用いただけます。また、お降りの際には、携帯電話などのお忘れ物をなされませんよう、お座席周りをお確かめください。本日はお急ぎのところ、この便の到着が遅れまして申し訳ございません。8月も今日が最後の日となりましたが、空港周辺は31度とまだまだ暑い日が続いております。皆様、この先も体調にお気をつけてお元気にお過ごしください。ご搭乗の皆様、今日もワンワールドアライアンスメンバー、日本トランスオーシャン航空とハワイアン航空とのコードシェア便をご利用くださいまして、一平二平レイビル、誠にありがとうございました。シートベルト着用のサインと言っているので、シートベルトはそのままお締めください。また、お降りになる際は、まずクラス J のお客様、次にすべてのお客様の順にお降りいただきます。手荷物をお取り出しの際は、周りのお客様に当たらないようご配慮をお願いいたします。乗務員はドアモードをリサーブロに変更し、相互確認を行ってください。